変化に気づく練習、変化に気づき、それを人に話すと。なんでこれが大事か、ちょっとね、これは自分はあえて言えばどの傾向が強いかチェックしてください。まず一つ目は、現場や組織や家庭や何か自分の目の前のものを、変革するために来てますよね。自分が人生の主人公として。で、変革するために来てるんだけど、まあ、なかなか変わらない変わらないって言ってしまう場合があるんですよ。まずは自分が変われないっていうのもあるし、部下が変われないっていうのもあるし、まあ、部下は変わるんだけど、あの上の上司が原因論で、あの人が変わらないとせっかく自分が現場変えても、やっぱり元の木阿弥。せっかくいいところ見つけますとか言って戻ってきたらすぐダメ出ししちゃうと、こんな風に私たちって目の前の現場ってね、なかなか変えたつもりでもまた戻ってしまう。再三言いましたね、言い続けました、目的論。意識を向けたところが増える、意識を向けたところが増えるというところは、ということは変われたところに意識を向けていきたいんです。で、意識を向けるばかりじゃなく、人に話す、同僚と話す、仲間と話す、SNS シェアする、人にシェアしているうちに、そうだそうだとその変化に肯定、変化をこう認めていくということですね。ここ変わらないな、変われないなとか、うちの組織変わらないな、あの人変わらないなとか、この部下変わらないなとか、私なかなか変わらないね。変わらない変わらない、変わらない変わらないって言ったら、変わらないアンチが自分にかかっちゃうんですよ。で、あなたのせいじゃないです。組織が本当に変わらないから、上司が本当変わらないから、部下が本当に変わらないから、もっと言えば、あなた自身の生い立ちの中で、お父さんやお母さんや先生や上司に、これじゃダメだとか、それじゃできてると思うなと、甘いんだと、それできてるうち入らない。まあそういうふうに、愛情のもとで変わってないってことを言われ続けたんで、あなたのせいではないです。だからこそ今度は自分で自分の人生を切り開きたいので、変われたところに目を向け始めてほしいんです。とはいえ、世の中には、良くなった変われたところと、まあ実際ぶっちゃけ変われてないところがあるわけです。まあね、先ほどの話のように、カズさんの例だったら確かにこの社長ってなかなかね、変われたとこ見つけるのが大変難しいだと思います。でも、カズさん自身が、本当この社長変わんないよねって言っちゃうと、ですよねで終わっちゃうんだけど、そうは言ってもちょっと見て、最近社長ってちょっとこういうところは容認しだしてないとか、もう本当メンタル歪んでんじゃないのって、認知歪んでるわよ。なんか自分で勝手に被害妄想でひっくり回してんじゃないの。で、私でもやっぱり言いたくなるんだけど、こんな人でも、あ、少しこの場面は相手に寄り添えてるな。あ、この場面は前よりだいぶ落ち着いてきた。こんな風に私たちが全体の中で変われてないところよりも変われたところに目を向ける練習をしていきたいですね。そして変化のハードルを下げてほしいんです。さあ、3タイプのうち自分はどの傾向が強いかちょっとチェックしてください。1タイプ目は自分に自信がない人。だから変化に気づけない。これちょっとヨシミン代表だと思うんですけど、どんなタイプでした？はい。ヨシミンできてんじゃんとか、やれてんじゃんとかみんなに言われたりしてんのに、それは変化だじゃない。どんなことありました？自分はその時は、私変化してるとこまるでないっていうふうに思ってました。全く気づいてないし、ないと思ってるのは多分表現としてはぴったりなんじゃないかなと思うんですよね。ないですね。さあ、こんなタイプでしょうか。今度は2タイプ目。2タイプ目は、大体ハイパフォーマー。ハイパフォーマーで思考系の男性に多いんですけど、小さな変化を変化とみなさないんですね。小さな変化を変化とみなさない。つまり、大きい変化しか変化としては思えない。なぜなら、ご本人は大きい変化出してきたんですよ。もうこれやるって言ったらやっちゃうんだと。で、そんなちっちゃいの変化入んないよ。ただ、こんな人も小さい変化に気づいてほしいのはなぜなら、部下のため、クライアントのためなんですよね。ご自身が大きい変化しかしてないと、部下のちっちゃい変化も、これあんま変わったことなんないなってなっちゃう。そうすると、原因論が続いてダメ出しする。はい。まあ、昔の、第三、こうだったの、第三、昔どうでした？そうですね。まさに今おっしゃっていただいているように、小さいものは変化として見てなかったところはありますね。はいはい。はい。なので、これから小さいのを見つけてほしいんですね、ハードル。で、三つ目。純子さん。
頑張り屋さんで、やってもやっても、やってもやっても、周りから見たらもうよくあんなに頑張ってるねって思うんだけど、これアリちゃんもそうかもしれないですね。やってもやっても、やってもやっても、変化だと思えない。純子さんかアリちゃん、ちょっと教えてください。とりあえず私で言うと、頑張ってあるところまで到達するじゃないですか。そしたら次の頑張るポイントが見えるので、一生頑張るところしか見えないという。進んできた道は見えてないっていう、そんな感じでした。アリちゃんどうですか？はい、私も頑張るのがもうなんか癖になっちゃって、私よりもっとできる人とか、上手にできる人たちが見えちゃうので、永遠に頑張り続ける状態になっちゃいます。はい。さあ、こういう状態になると何が起こるかと、自分の変化にも気づけないし、肝心な部下や上司の変化にも気づけない。そうすると何が起こるか、減塩出たのにこんなに頑張ってんね、こんなに7秒こじ、こんなにやってんね、本当にうちの部下変わんないです。本当にうちの上司変わんないです。ひょっとしたら自分のチーム 4,5 人はむちゃくちゃ変わってんのに、部長とか上の人たちが変わってないからって全く変わらないですって言ってんだけど、聞くとチームむっちゃ良くなってんじゃんって。まず、うちのチーム良くなってるの目を向けようよって言いたくなるんです。あ、もちろんね、部全体、会社全体変えたいために減塩いらっしゃってるのはいいんだけど、まずは、この2人とか3人、なんならたった1人の部下が変わるだけ。なんならたった1人の新人さんが、ここ変われたっていうところに意識を向けるだけで、目的論、意識向けたところが増えるので、だんだん変化が波及します。で、あなたがまずは意識レベルで変わったって思える。そして、ステップ2でそれを口にしてシェアしだすと、確かにそう言われたらそうかもねっていう風潮を振りまいていきたいですね。チャンネル登録お願いします。次回の動画で会いましょう。